清水寺の参道を歩いております。西国33章第25番札所。第16番札所は京都の清水寺ですが、こちらは御嶽山清水寺でございます。播州清水寺とも言いますね。山門のすぐ近くまで車で行くこともできるんですけれども、野鳥観察しながら散歩したいと思いますので、裾野から歩いて、おるのでございますね。距離にして2キロぐらいですかね、伽藍のある場所までは。普段河川の堤防など平らなところを歩いておりますのでね、山間部での単調、しかも夏場といいますのは初体験になりますが、うまくいくんでしょうかね。とても不安です。行ってみましょうか。この清水寺、季節ごとに桜、アジサイ、シャクナゲ、クリンソウなど花の名所でもありましてね、今はアジサイがきれいに咲いておりました。最近では引退ポストが映えるということで話題にもなったようでございます。紅葉の季節もいいんですよね。ライトアップされたりしておりますしね、季節を問わず訪れる方も多いようでございます。登山コースも朝早くからでしたが、何人かの方とお出会いしました。なんでしょう。大きなトカゲおるわ。なんだ、君は誰だ。なんかキツツキみたいなの巣ですかね。
正直言いまして、タンチョウの方は散歩がてらにさっと撮影してくるというわけにはいかないですね。鳴き声はホトトギスなどいろいろな野鳥の声が聞こえてくるんですけれども、姿が見えません。撮影するには野鳥の声が聞こえたらその場で耳と目をフル稼働して粘り強く観察する必要があると思いました。ある程度の動体視力も必要かもしれませんね。何より鳴き声に関する知識が必要だと思いました。これは経験積むしかないかなと思いましたけれどもね。初見の野鳥を撮影することができましたので良かったと思います。今後も挑戦したいと思います。本日はご視聴いただきありがとうございました。